ジョイカルプレゼンツ、エンジョイカーライフ、エンジョイシネマ。この番組は新車に月々1万円で乗れるジョイカルの提供でお送りします。こんにちは、Pさんです。こんにちは、ジョイカル米子中央店のまっちゃんです。こんにちは、ジョイカル米子南店のハルルンです。ちょっと最近早口、いや、わざとじゃないですよ。もう一回やりましょうか。こんにちは、Pさんです。こんにちは、ジョイカル米子中央店のまっちゃんです。こんにちは、ジョイカル米子南店のハルルンです。おー、やっぱり2回目はスラスラですよね。1回目で決めないところがやっぱハルルンのいいところ。なんか人間らしさ、いや人間らしさがあっていいところなんですよ。はい。ということでね、もう夏もね終わりかけ。そうですね、もう来月9月ですからね。いや早いですね。早い。9月10月、まあ秋はねやっぱり過ごしやすいじゃないですか、はい、食欲の秋っていうじゃないですか、はい、何食べたいですか。僕芋好きなんでさつまいも食べたいですね。ああいいですね。マジ芋好きですね。それこそねキャンプでねやりたいですよね。あ、いやいや本当にやりたい。あの服燃やすんでしょ。そうです。あ、やっぱ服燃やして、うん、火つけないとなかなかつかないですよ。あ、簡単に火つかないですよね。つかないです、マジで。枯葉とかにね、はい、湿ってますから。ハルルンは何食べたいですかこの秋。あ、自分ですね、秋ですか、うん、松茸食べてみたいですよね。食べてみたい。なんか悲しいことを言いましたね。今まで食べたことなかったんだよみたいな。食べたことあるんですけど、まあ、めったに食べれないじゃないですか。まあまあまあそうですよね。高級なもの、美味しい、あの何とも言えない高価品のこと、うん、それこそ、はい、バーベキューで、はい、食べれたら最高ですよね。絶対うまいでしょ。松茸 ね焼いていくと美味しそう、ね、あれね、ちょっとね薄めに切って、うん、まあ、ちょっと炙ってでそのまま行くのも美味しいんですよね、はいはいはい、なんかシャキシャキ感が残ってるっていうか、はいはいはい、美味しそう。美味しいんですよ。いいな、食べたくなってます。はい、今お腹減ってますかね。なんせそうそう、何でも美味しそう。もうハルルンが松茸に見えてきましたもんね。それはありがとうございます。ありがとうございます。ということでですね、今回ですね、松茸から映画を紹介させていただきたいなと思いますけど。やばい。今回は映画じゃなくて。そうですね、ちょっと映画ではないんですけど、はい、まあ、自分ちょっとボクシングが好きで。やってないんですけど。はい、あの見るのが好きで、はいはいはい、まあ、今はもう、うん、まあ、多分どなたでも知ってる井上尚弥選手、はい、まあ、まあ誰でも知ってますよね。誰でも知ってますね、うん、多分もう日本で過去一ですね、間違いなく。過去一、史上最強ですね。あ、そんなに。いやもう強すぎて、はいはい、うん、僕もね昔の偉大な世界チャンピオンたくさんいらっしゃるんですけど、ボクシングも見ますね。ダントツだと思いますね。僕は畠山好きでした。ああ、いいですよね。戦い好きでしたね。あ、この間も YouTube で見ました、ま、うん、何度見てもねすごい倒れないですよね。うん、打たれ強いですよね。でも井上選手超えましたか。超えてますね。はあ、超えてますね。ちょっともう圧倒的すぎて強すぎますね。はい、敵がいない感じですか。敵がいないですね。もう多分もうやる方も嫌なんじゃないかなと思いますね。いやいや出てるでしょうね。もう勝てるイメージないと思います、あれだけ強かったら。でこんな選手日本に今までいなかったですね。はいはいはい、まあ、確かに強い人としかやってないんで、うん、まあこの間ね、あの 見られた方たくさんいらっしゃると思うんですけど、うん、ノニト・ドネア選手を、うん、数ラウンドで倒したと、うん、まあドネア選手も30後半なんですけども、うん、言っても5階級制覇してますからね。もうフィリピンの先行と呼ばれた、もうフィリピンではもう英雄の人です。まあ、テクニックもありますしね。テクニックとあとパワーですね。パワーもあるし、もうちょっと音も違いますからね、パンチの当たった音とか。熱いの当たったらやばいですよね。はい、で前、まあ、2回目なんですけど、前回、もう世界の、うん、強いチャンピオンを集めて、うん、トーナメントをしたんですよ。だから強い人しか参加できないんですね、はいはい、アメリカで。で、井上尚弥選手は強い人たちをもう全部 KO で倒して、はい、で決勝でノニト・ドネア選手とやったんですけど、うん、
でまあ言っても5階級制覇ですからね。で初めて苦戦した試合だったんですね。へえ。その試合トーナメントの中で唯一苦戦したのがドネア、はい、ドネアです。あ、今までの中で今まで試合した中で唯一苦戦した人ですね。それぐらいぐらいやっぱ強いんですよドネアは。5階級制覇してますから、うん、何回もいますね。だって5階級制覇してるんですよ、はい、でその時に、初めてまぶた切ったんですね、うん、でもそれドネアは気づかなかったらしいです。へえ。井上はもう最後まで、まぶたが切れてるのを分からせないように戦って、見えてなかったんですけど、まぶた切れてるのは知ってたけど見えてないって分からせないように戦って、へえ、最終12ラウンド左フックを当ててドネアを倒して、うん、KO 勝ちはしなかったんですけど、うん、あの判定勝ちで勝ったんですけど、うん、いやすごい試合でしたね。あのその時は頭脳戦でもありますね。頭脳戦でもある、あの駆け引きもやっぱり世界の超トップクラスの駆け引きでやって、うんうん、やっぱドネアでドネア倒された後も諦めずに倒しに行ったんですよ。胸熱ですね。やっぱ5階級制覇した人はもうハートが違うなっていう、うん、倒された後でも、うん、まあ、諦めずに、やって最終的に判定で井上尚弥選手が勝ったんですけど、やっぱ5階級制覇した人なんで負けた時も潔いんですよ。自分が負けたと、うん、5階まあ、負けた理由は何回言うんだとっていうぐらいですよね。でもその5階級制覇がそんなにすごいんだなって僕ね、あのボクシング素人なんで、はい、それだけハルルンが5階級制覇した人なんだっていうことはすごいことなんだなっていう、うん、そうです。まず、日本チャンピオンになることもすごいんですよ、はいはい、でも日本チャンピオンじゃ食っていけないんですね、はいはい、でどんなに強い人でも、やっぱ世界チャンピオンになるレベルの人っていうのはやっぱりちょっと世界ランキング1位と世界チャンピオンっていうのは全然違うんですよね。へー。やっぱ世界チャンピオンになったっていうのと世界チャンピオンになるまでの努力した人っていうのはやっぱりもちろん僅差のレベルではあるんですけど、その僅差がやっぱ大きいんで、なるほど、超えられない壁がそこにあるんですね。超えられない壁があるんです。でも井上尚弥はもうそんなレベルじゃないんですよね、さらに上を超えちゃってるわけですね、はい、もう最強の人とやっても圧倒的に勝つん で第2戦ドネア戦、はいはいはい、で再戦をするんですけども、うん、多分イメージしてたと思います。前回の試合勝ったけど悔しかったんで、うん、今回は絶対圧倒的に勝つと、うん、でそれを自分のイメージ通りにやって、うん、まず1ラウンドでカウンターで、うん、ドネアが倒れたんですけど、うん、でドネア立ったんですよ、うん、でもレフリーに対してアピールするために、俺はまだやれるぜってファイティングポーズ取るんですけど、うん、ファイティングポーズ取り忘れてたんですよ、あの5階級制覇のドネアが、はい、っていうぐらい何が起こったんだっていうのと、あと回復しないのと、うん、でもやっぱりまあ、ハートが違うんで戦ったんですけど、あと2ラウンドやってまた倒されて、うん、もう立てなくなった。だって1年前はあんなに接戦をしてたのに、1年間でイメージしてトレーニングしたんでしょうね、絶対に圧倒的に勝つ、でそのイメージ通りに、イメージ通りって言ってました井上は。って言えるのがすごいですよね。5階級制覇したチャンピオンにあんな圧倒的に勝てるボクサーっていないと思うんで。井上尚弥何階級制覇？井上尚弥は分かんないです。今2階級かな。うーん、でも多分5階級制覇ぐらいします。今は基本的な強さがもうズバ抜けてるんですよ ね、はい、多分ね。センスとかもいいんでしょうね。センスっていうかやっぱセンスもありますけど、やっぱ努力の仕方と練習の仕方ですよね。結構インテリジェンスな気がしますよね。インテリジェンスです。なんかボクシングって喧嘩じゃないスポーツだってことですよね。で尊敬するボクサーって特にいないんですよ。イメージがなく自分がイメージしていくって感じですよね。そうです。答えがで唯一尊敬するボクサーはお父さん。へー。お父さんはまあ世界チャンピオンとかなられてないんですけど、はい、井上尚弥世界チャンピオンにするためのトレーニングを教えてきたんで、へー、お父さんを絶大に信頼してる。はー。で親子で練習をしてきてここまでの選手になったんで、すごいです。それ星ヒューマじゃないですか。ですね。世界観的に。はい。で今度統一戦やるんですけど、うん、それがまた強いチャンピオンなんですけど、うん、多分もう皆さん井上尚弥が絶対勝つと思ってるでしょうね。っていうもうイメージをつけましたよね。はいはい、世界中に。うん、
いやでもものすごい一戦になりそうですね。いや多分楽勝で勝つ。生で見に行きたいと思いません？いや行きたいですよね。行った方がいいと思いますよ、世紀の一戦。はい、大好きなんで。今行かないといつ見れるの？はい、で階級上げるごとに、うん、まあ、体重も上がっていって減量は楽になるんですけど、うん、でもその分パワーのある人たちと戦うんで、うん、実はしんどいことなんですけど、はい、多分5階級制覇ぐらいはやるんじゃないかなって思いますね。大体その階級って軽いところからスタートしていって、はい、だんだん上の階級に行っていくっていうのがベターなんですか？逆もしかり。あ、逆はないです。あんまりない。あのやっぱりしんどい、減量がしんどいところからみんなスタートするんで。逆もあったら面白いなと思って。逆ちょっと見てみたいですよね。ヘビー級からどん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 、すごい。なるほどね。だ、目標と目標絶対達成する人たちってなんかね、それを欲望レベルにするとかって聞きますけど、まあもうその域を本当に超越してる人、あの若さでっていう人ですね。いや、言うてはるんも目標を決めたら必ずね2段階ぐらい超えてきますもんね。そんなことしたことありましたいやいや、今回の井上選手を見て多分ハルルもそうなるんじゃないですか。いや、やっぱり影響受けますよね。すぐ影響受けますよね。受けます、うん、強くなった気に強くなった気になってますね、はい、ファイティングポーズ忘れないようにしてください、ね、忘れないように、うん、ですよね。え、じゃあその次の一戦ぜひ行ってみてください。ぜひ、あの皆さん本当に 見てください。あの、ぜひハルルも直接現場に行きたいですよね。もうその日休み取りましょう。休みたいですよね、っていうぐらい。次の日も休み取りましょう。どこで、多分外国でしょうね。ああ全然いいですよ、英語ペラペラだから、うん、いやいやいや、行きたい、行きたいですけどいやこの日のために英語ペラペラになったんですよ。あ、ですよね、井上尚弥の試合を見に行くために、はい、そうです。何回も見れないじゃないですか。そんな見れないですよね。もうあと、ね、数えるぐらい、数えるぐらいっていうのはあれですけど、全盛期はね、今じゃないですか。今全盛期ですね。全盛期の1試合見るのってものすごい価値あると思うんですよね。まっちゃんも行っちゃいます？行きたいですけど、ね、行けるなら行きたいですよね、はい、お願いします。あの、素人の人があんまり好きじゃない人が見ても楽しいと思います。へー、ということでね、今回はハルルンのおごりで井上選手の、試合に行くという話ですね、はい、ありがとうございます。 ありがとうございますでも本当に行きましょう、これは。いや、行きたいですね、はい、これはって、ね、これは行った方がいい。これまで全部叶ってないみたいなそう、はい、ということであっという間の15分です、今回も P さんと米子中央店のまっちゃんと米子南店のハルルンでした。はい、車のことならジョイからの方へご連絡よろしくお願いします。それでは皆さん、また来週、さようなら。この番組は新車に月々1万円で乗れるジョイカルの提供でお送りしました。こんにちは、Pさんです。皆さんは新車がお得に乗れるジョイカルをご存知ですか？ジョイカルは新車に月々1万円で乗れたり、今人気のあの車も月々のお支払いを抑えた乗り方をご提案。新車に乗るなら買い方選べるジョイカルへ。